今回の特集であります小惑星探査機はやぶさ2についてお話しします。最初にですね、はやぶさ2の映像がありますのでご覧ください。3、20、21、22、23、24、25、26、27、26、25、23、22、21、120、19、28、27、16、15、14、13、12、11、120、119、128、127、160、165、164、133、142、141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 、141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 、
The torch is ignited for burning excess hydrogen. フレームデフレクター冷却開始。スマッシュでフレームデフレクターコーリングスタート。打ち上げ1分前です。It's 1 minute to lift off. 不動用電池起動。Summer batteries activation. 全システム準備完了。All systems are ready. Main engine ignition. SLBA ignition and lift off. 小惑星探査機ハヤブサ2と小型副ペイロード3機を搭載した H2A ロケット26号機は、平成26年12月3日午後1時22分04秒に種子島宇宙センターから打ち上げられました。We had a liftoff of the H2A Launch Vehicle number 26 with the Hayabusa 2 and 3 secondary payloads on board from the Tanegashima Space Center at 1:22:04 p.m. on December 3, 2014, Japan Standard Time. 打ち上げ以降、ロケットの管制は吉野部発射管制塔から竹崎総合司令塔に引き継がれています。After liftoff, the launch vehicle operation control was shifted from the blockhouse to the Range Control Center.ロケットは現在、東南東方向の太平洋上へ飛行しています。The H2A is now flying over the Pacific Ocean to the east-southeast. 打ち上げ後、1分が経過しました。It's 1 minute after liftoff. 正常に飛行中であり、種子島の各地上局は正常にロケットの追尾を行っています。The H2A is flying normally, and the Tanegashima stations are tracking the launch vehicle very well. SRBA 燃焼終了。SRBA burnout.SRBA 分離。SRBA is what jettisoned.衛星フェアリング分離。ペイロードフェアリングデッドゾーン。ハヤブサ2分離。ハヤブサ2セパレーション。どうでしたか。ロケットの打ち上げ、いつ見ても迫力がありますね。
それでは、はやぶさ2が目指しています小惑星についてですね、どのようなものかということを簡単にお話しします。太陽系のですね、小さな天体がたくさんありますけれども、その中のですね、尾がないものですね、尾のある彗星を除いたものがですね、小惑星なんですね。発見されてカリフ号がですね、発見されますとカリフ号が自動的に付けられるんですけれども、その小惑星はですね、65万個になるんですね。それから、細かい軌道までですね、すべて分かったものは小惑星番号が付けられまして、それが今現在約40万個あります。そのほとんどがですね、火星とですね、それから木星との間にある小惑星帯にあるんですね。写真を見ていただければ分かる通りですね、そのようになっています。そしてですね、地球に近づくものをですね、地球近傍小惑星と言います。今回はやぶさが目指している小惑星 1999JU3 ですね、それからはやぶさ1号の、目指しました糸川、もその仲間なんですね。日本のですね、小惑星探査機はやぶさ1、はやぶさ今回の2、それからですね、相乗りをします、小惑星探査機プロキオンですね、これらがですね、なぜ、火星と木星の間を回ってるですね、小惑星帯の小惑星をですね、目指さないで、地球近傍小惑星を目指すかということはですね、なぜかと言いますと、まず燃料が少なくて済むということですね。それからですね、探査期間が6年ほどで済むということなんですね。そんなことから、有利な面が多いので、地球近傍小惑星を目指すんです。余談ですけども、NASA によりますとですね、監視が必要な地球近傍小惑星のですね、軌道計算の結果からですね、これから100年間はですね、小惑星は地球には、ぶつかるようなことはないそうです。はい、続いてですね、写真を見ていただければお分かりの通り、はやぶさ2のですね、構成についてお話しします。形はですね、はやぶさ1の時とですね、ほとんど同じなんですね。ただ違うのが上についてるアンテナとかですね、が2つになったりとかいくつかあるもんですから、その辺をですね、これからお話しします。最初にですね、はやぶさ2のアンテナについてお話しします。はやぶさ1でですね、使っていました地球との交信用のアンテナですね、パラボラアンテナですね、大きいやつなんですけども、あれはですね、お椀型で1個だけでした。はやぶさ2ではですね、平たいですね、アレイアンテナというのを使うんですけども、今現在の一番最新のアンテナなんですね、アレイアンテナ2個を使います。1個はですね、はやぶさ1と同じですね、X バンドといってですね、8ギガヘルツっていう難しいちょっと番号、周波数帯なんですけども、その周波数帯で通信用、地球との通信用に使ったものなんですね。もう1個はですね、4倍近いですね、周波数なんですね。これを KA バンドといって、はやぶさ1の時のより4倍のですね、高い周波数の周波数を使ったアンテナなんですね。それを使うことによってですね、データの送信速度が4倍になるんですね。ですから、このような形でですね、高い周波数のバンドのアンテナも付け加えたんですね。パラボラアンテナと比べますと、このアレイアンテナはですね、4分の1の軽さなんですね。ですから、2個付けてもですね、今までのですね、パラボラアンテナの時よりですね、半分くらいのですね、重さなんで、大変に、軽くて、使いやすいということですね。それから平面なので、太陽の光をですね、受けないんで、熱を浴びないんですね。そんなことも集めにくいという、熱を集めにくいという便利な面もあるんです。はい、続きまして、今度ははやぶさ2のイオンエンジンですね。はやぶさ1でですね、イオンエンジンが大変に有名になりまして、世界で初めてイオンエンジンを使ったということでですね、大変有名になったんですけども、ちょっとですね、構造について分かりやすくお話ししますね。イオンエンジンはですね、キセノンガスというのがありまして、この図を見ていただけばお分かりのようにですね、キセノンガスをですね、電子レンジのようにですね、マイクロ波を集
当ててですね、高温のプラスイオンを作るんですね。高温のプラスイオンを作るんです。そしてその高温のプラスイオンが浮いているのをですね、マイナスのですね電極をつけてですね引っ張るんですね。そして、このプラスのイオンは電極の方にまっすぐ走っていくんです。すごいスピードで走っていくんですけども、そしてその電極にですね穴が開いててですね、すべてその穴を通るように計算してあるんです。ですからここですごい速度になるんですね。それがジェットとなってですね、はやぶさを推し進めるということなんですね。構造的にはそういうことなんですけども、それからですね、そういう飛び出したあのプラスのイオンですね、それがまた戻ってその板に戻ってきたり、はやぶさの本体に戻ってこないようにするためにですね、中和器っていうのをつけてですね、ここをですねプラスのイオンをですねマイナスのイオンをぶつけてですね中和させてですね、プラスでもマイナスでもないジェットにして外へ出すっていうことをやっていますので、こういうここの図にあるような中和器というのが作られるんですね。イオンエンジンのパワーって大したことはないんですよ。昔っていうか、はやぶさ1の時にですね、映画で見た方もいるかもしれませんけども、息でふっと吹くくらいの力しかないんですね。それを継続してずっと宇宙で続けているとですね、東京からですね、大阪間をですね、15秒で移動できるくらいの猛スピードに、なるんですね。今回はやぶさのですねイオンエンジンは、はやぶさ1の時から比べてですね 20% のパワーアップを行いました。それから信頼性とか耐久性、寿命もはる、かに向上しましたので、トラブルがないと思います。期待しましょう。続きましてはやぶさ2のですね、衝突装置ですね。これはですねはやぶさ1の時にはなかったものなんですね。インパクターといっていう衝突装置なんですけども、小惑星に着いたらですね小惑星の表面を目指してですね、弾丸を打ち込むんですね。そして、クレーターを作ってですね、数メートルのクレーターを作ります。その様子をですね、カメラで撮影したりもするんですけども、そのクレーター、近くにですねクレーターを作りましたら、近くにですね、マーカー、ターゲットマーカーを落としてですねはやぶさが降りるということなんですね。なぜ衝突装置でクレーターを作るかというとですね、表面小惑星の表面は太陽の光とかを受けてですね少しですね、昔のままを維持できてないところがあるんですね。ですから、こういうクレーターを作ってですね、新鮮な物質を持ち帰るためにクレーターを衝突装置でクレーターを作るんです。はい、続きまして、化学推進のスラスターですね。小さなジェットエンジンのことなんですけどね、スラスターについてお話しします。イオンエンジンのですね1000倍以上のパワーを持っているんですけども、はやぶさ2本体にですね12機搭載しています。各四角のはやぶさの本体のですね各角にはですね全部ついているんですね。なぜついているかというとですね、スラスターとは人工衛星がですね、人工衛星とか打ち上げた時にですね、人工衛星とか宇宙船はですね最初に回転をしてしまうんですね。それを止めるためにジェットの噴射しててブレーキの役目をするんですね。そして正しい方向に向けて宇宙を進むんですね。それとかですね、小惑星に着く時にですね、ジェットを吹かしてですねブレーキをかけて小惑星に降りていくとかですね、また小惑星に降りたらまた上がる時にですね、ジェットを吹かしてですね上に上がる時にも使うんですね。この写真のような画像をですけども、その回転にですね、ガスを吹き出してですねブレーキをかけたりするこの小型、ロケットエンジンがスラスターなんです。続きましてですね、はやぶさ2に一緒にですね、一緒に打ち上げられた相乗り衛星といいます。これがですね3機ありますので、これについてもお話しします。小型の衛星なんですね。それぞれがですね50センチ四方くらいの形、このくらいの形のものなんですけども、一つ目が超小型探査機プロキオン、小惑星をですね、目指すんですね。小惑星を目指して写真を撮ったりするんですね。その、プロキオンが、地球と火星のですね、間の小惑星に、近づいて写真を撮影します。
それから、超小型衛星神炎ですね。2つ目は神炎2。これは九州工業大学と鹿児島大学で作ったもので50センチのですね、14面体の15キログラムの小さなものなんですけども、これもですね、長距離のですね、通信のですね、遠距離の通信のですね、確認を実験をします。それからもう一つ面白いことがあるんですけども、この神炎2はですね、宇宙人にですね、メッセージを届けるものもあるんですね。ガラス、石英ガラスと言いますけど、ガラスにですね、メッセージとか写真をですね、描くことに実験が成功しまして、ガラスにですね、その内容を入れまして、運んでるんですね。宇宙人へのメッセージですね。これはボイジャー1号2号とかですね、そういったアメリカのですね、探査機もですね、行ってますけども、日本では初めてのことになります。それから3つ目の衛星としては、超小型衛星アートサット2デスパッチというやつですね。これ初めてのですね、今までは、通信ができるかとかですね、それから画像が撮れるかとか、そういった実験的な衛星だったんですけども、これはですね、多摩美術大学が中心になってやりまして、芸術を、宇宙に持ち込もうというものなんですね。初めてですね、世界で初めて 3D プリンターでですね、作った人工衛星でもあるんですね。はい、続きまして、はやぶさ2のですね、着陸機4機についてお話しします。はやぶさ2はですね、小惑星まで、約3年半ですね、かかって小惑星1999JU3 にですね、到着するんですけども、そしたらですね、4機の着陸機をですね、全部小惑星にですね、落としてですね、でいろんな調査をしたり、観測をするんですね。その4機を紹介します。1つ目はですね、ミネルバ 21A と 21B という、この同じものなんですね。これはですね、小惑星表面をですね、跳ねて移動するんですね。そしてカメラで地表のことをですね、調べるんですね。これは JAXA とですね、会津大学が、共同で作ったものです。 2.2 キロの小さなものですね。それから、ミネルバ 2-2 というのがありまして、これはですね、東北大学、山形大学、大阪大学、東京電機大、東京理科大でですね、共同で作ったものなんですね。これもですね、ほとんど大きさ的にはミネルバ、2とですね、 21A2B と一緒の、大きさなんですけども、これはですね、温度が変化することによってですね、最大ですね、1メートルジャンプするんですね。そんな移動の仕方で、他のところのですね、観測とかを行うんですね。はい、それから最後のマスコットっていう、着陸機なんですけども、これはですね、ドイツとフランスの宇宙機関が共同で、作ったものです。カメラがついていたり、顕微鏡とかですね、磁力線、熱放射系の、4個の機器がついています。それから、小惑星の上ではですね、1回だけジャンプができるという、代物です。これらのですね、4機がですね、いろいろ下で最初に偵察隊としてですね、降りてですね、いろんな小惑星の中の状況をですね、いろいろ調べて、そしてこの辺が着陸するのにいい場所だよというようなですね、場所探しも兼ねています。はやぶさ2のですね、今回、小惑星1999JU3 に向かうわけですけども、何のために行くかと言いますと、太陽系とかですね、それから地球とかですね、私たちの生命がですね、どのようにして、どのような環境からで誕生したのかということを調べに行くんですね。その中の一つにですね、アミノ酸を探すということがあるんですね。私たちの体はタンパク質でできているんですけど、その元となるのがですね、アミノ酸なんですね。ですから、そのアミノ酸が見つかればですね、いろいろと謎が、分かっていくということで、アミノ酸を探しにも行くんですけども、ここで今までもですね、アミノ酸はですね、アメリカのスターダスト計画とかですね、隕石、地球に降りてきた隕石を調べてですね、アミノ酸はもう太陽系の中では発見されているんですよね。でも単純なアミノ酸だけなんですね。今回、
はやぶさ2がですね、新しいですね、アミノ酸を発見することになればですね、私たちの元はですね、宇宙の星から来たという説がですね、より強くなるんですね。それからですね、もう一つなんですけども、アルマ電波望遠鏡ですね、はやぶさ2の話からちょっと外れますけども、アルマ望遠鏡によってですね、太陽系外にですね、アミノ酸がもし見つかるとですね、この大宇宙にはですね、たくさんの生命がいる可能性が大きくなるんですね。はい、それからアミノ酸はですね、右利きとですね、左利きっていうのがあるんですね。右利きと左利きがありまして、地球の生命の中にはですね、ほとんどが左利きなんですね。この、左利きだけということなんですね。でも地球史上でですね、アミノ酸を作るとですね、左利きと右利きが半々にできるんですね。なぜ地球の生命は左利きなのかっていうところが疑問なところなんですね。それでハヤブサ2がですね、行ってですね、左利きのアミノ酸を探してくるとですね、そうするとですね、これはですね、生命起源の最大の謎のですね、研究が一気に進むと思います。そんなところから今回アミノ酸をですね、はやぶさ2は目指しています。